のお客様は出演ルームをご利用ください。出演ルームは3号車、7号車にあります。電車は8両編成でホームの中ほどに止まります。まもなく21番線から20時5分発のぞみ55号博多行きが発車いたします。ご利用のお客様、お近くのドアから車内へお入りください。またお見送りは黄色い電気ブロックより内側からお願いいたします。また中山22番線からお進みください。桜号熊本駅の到着です。ドアが閉まります。21番線、22番線との列車にご注意ください。22番線に到着の列車は20時16分発、桜573号